あ、ってことで明日10時に体育館集合ね。うん。で、土足禁止だから、体幹巻き絶対持ってきて。ね。体幹巻き忘れたら本当に元も子もない。うん。ね。はい。はい、田中今何つった先生。先生今何て言ったね。こういう風に聞いてない人がいると忘れ物する人が増えるんだよ。ね。ちゃんと聞いてください。はい、もう一回言います。土足禁止なので体幹巻きは持ってきてください。これ今先生言ったからね。これで忘れたら本当に怒るよ。